フェースが開く癖が治らない方へ。どうも、ジョイです。こんにちは。そんな方は、ボールをヘッドの先端に構えて、遠側で当てる練習を行いましょう。フェースが開く癖を直さないと、飛距離が出なかったり、ボールはまっすぐ行きません。そのため、ボールをヘッドの先端に構えて、遠側で当てる練習を行いましょう。この際、フェースが開いてしまうと根元側に当たってしまいます。そのため、初めは小さい振り幅でいいので、遠側に当てる練習を行いましょう。そうすることで、フェースが開く癖は改善されます。ぜひ参考にしてみてください。ありがとうございました。